かさっきあの、ね、社長と喋って聞いて、うん、あのだから荒っぽいっていうか、なんか、うん、ノイズ感の描写って感じに思って、はい、なんかやっぱりそれがなんかすごい荒いのと合ってるっていうか、うん、あのやっぱりなんか自分とかそのやっぱり焼き物がなんまあ、多少荒さはあるんですけど、こうまあ、立体物だからあのそうやっぱり頑張るのは作らないとなとかがあるの、うん、なんかそういうそういうコラージュ的なことも結構難しくて、うん、なんかあれっていいなって正直質問っていうか感想ですけど、なんか嘘ついてる、なんかなんで抵抗がないのって社長の質問に、なんかむしろなんかやらないと嘘ついてるのみたいな、わかすごいわかるなっていうか、なんかあなんか多分自分の作品になるときってある程度その、まあ、構図だったりなんだったり、そのシュールな方に持っていくことで嘘つかずして。こう明言しないなんかやっぱりそれをその本当生活の普段ありのままであの出すっていう勇気ってすごいなくて、だから今回アキさんとその2人目でやりたかったけどできなかった後悔後、やっぱ男性を作ってみたいって言ってましたけど、あのなんかやっぱりそういうなんか勇気みたいなのも多分ちょっと足りなかったと思うんですよ、準備期間の間で、あのどうやって落とし込めば自分にとってそのなんか本当にね、あの嘘のない男性像がどういう風だったら作品になるのかみたいなことをなんか思ってて、だからすごいそのでなんかリアリストに嘘つかないで描くみたいなのはすごいなんか青木さんらしいなみたいな。なんか男性像を作るっていうことに結構特別な意味があるんですか、村上さんに。いやー、やっぱりね、なんか女性が、ね、女性たるのはなんかやっぱりそう、うん、まあなんか光があるから影があるみたいなイメージで、うん、やっぱりなんかやらねばいけないことなんだろうなって、そんなことは感じてるんで、そういう意味で奥さんの本当になんか物の見方みたいな力を借りてやりたかったんですよね。だからまだ始まってないけどまたやりたいです。個人的にはです、ね、個人的にはそう奥さんとまたできたらなみたいなことなんですよ。そうなんか別の話なんですけど、村上さんの作品で見てすごい内側があるっていうことをすごい感動があって、絵画ってその一面しかないから、その内側があるってすごいロマンだなって思って。そうですね、なんかあのなんかミケランジェロとダヴィンチのどっち絵と彫刻どっちが強いねんバトルみたいなじゃないですか。まあなんかやっぱりそういう意味では彫刻って、まあ、マスとボイドの表現だから、うん、なんか絵って、ねなんかまあ、タブローとピグメントでしかないみたいなことだったりするし、なんかあの、まあ、そういう意味ではあのなんか工夫できる余地が多いのは事実だなって思いますね。もう絵は本当に1から10まで全部自分で仕上げなきゃいけないから大変ですよね。うん、あ私はその仕事で絶対できないので。立体はそうですよね。描くのから。もう奥さんなんかやっぱり絵描いていらっしゃるわけだから、そう。まあ、それこそある意味自分の思い描く条件に対してベストのこのアングルから見せたいって思うからなんかいらないんじゃないですか。360度はそういうこと思わないです。確かにそう選ぶ時点で見てるのか、うん、確かになんかやっぱそういう意味ではこう
なんか、まあ、結構立体っていう意味では、うん、なんかどこから見てもいいって、はい、ちょっと丸投げじゃないですか、うん、もちろん自分的にここから見てほしいわけど、うん、なんかそのさ作家として責任の取り方は正しい気がするんですよね。絵の方が。そうですね。絵の方がというか、そうすごくスタートが結構見やすいように整っているから、うんうん、そっか、うん、って思ったりしますし、そういう考えもありますね。うんうん、村上さんの作品を描いてみたいって思う。あ、本当ですか？石膏デッサンとかあるじゃないですか。ありますね。なんかあの記憶が蘇ってきて、石膏図を見て場所を決める。あ、確かに確かに。あ、そうですよね。じゃあ本格って文化ありましたね。っていうのがあったわ。作品を描くのがこういう感じかなみたいな、あ、面白いですね。いや、なんか考えたりしました。なんか大変な遠くさのある話題だから、もう気軽に描いてくださいってちょっとそれを言えないですが、その機会があったらすごい見てみたいなとは思いますけど、うんうん、大変だと思います。なんか沖さんと私の共通点でちょっと思ったけど、スッキリ系っていうよりかは、やっぱ要素すごい詰めるじゃないですか。なんか目に賑やかなっていうか、なんか私はよく、まあ、焼き物だから、なんか弥生派じゃなくて縄文派なんですみたいな言い方をするんですけど、はい、絵の人ってなんかそういうのはあります？なんか表現としてあ、でもあとなんかさっきクリムトとかシールをしてるって言ってたけど、なんかちょっとやっぱ世紀末美術好きなのが意外と何か共通点ですね。そうですね。うん、あ、そう、これまあ主観の、私主観の人間なんで、はい、思うことなんですけど、まあすごく、まあ、恋人同士みたいなモチーフに描くじゃないですか。うん、そういう時になんか そこに自分を介在したいってならないんですか？介在したいっていうか、なんか、そう、自分として女性を描くとか、逆に男性を描くとか、はい、なんかそういう感情移入の仕方ってします？なんか結構この展示でそれがあったかも、うん、あ、そうですか。見るの楽しみですね。そうですね。なんか今までは観察者の立場だけだったんですけど、じゃあ、そう、なんかやっぱりまあそれぞれ作家さんによるから、うん、そうとも言わないんですけど、多分ファインアート系の人ってなんか大なり小なり自分の欲望が入ってるものだと思ってはいて、うんうん、なんかそう、その、まあ、完全に切り離された世界で、グリーンのところから描いてる沖さん、本当に。なんかそこに沖さんの勢力は本当にないんですか、うん、っていうのはちょっと気になってたんですよ。なんかそうですね、描いてるものとしては他者なんですけど、うん、それを描く理由としては、うん、自分のコンプレックスが、本当に関わってる感じがして、はいはい、そうですね。割とネガティブ始まりで、ネガティブ始まりはまあ分かる。分かります。なんかそういう奥さんのなんか持ってるなんか リビドの部分みたいなのはなんか結構気にしてるというか、まあ、そう、なんかやっぱりなんかご本人の佇まいも本当にお上品な。どこに入れても恥ずかしくない感じで働いてます。ちょっと欲望が、うん、ほんと綺麗、なんか全然感じないから、なんかないことない、もうないだろうと思いますよね。あ、憧れですかね。うん、ちょっとそれは聞いてみたかった話題です。
性に興味があるから、うん、なんかそう、恋人とかは結構実在の人たちをやっぱモデルにしていくわけです。はい、でもね、カップルを書いていた時は、うん、そのカップルのお家にお邪魔して、はいはいはい、だからなんか、なんか世間一般っていう、なんか、はい、こういうのができる女子、できる女子みたいな、なんかセオリーは分かっても、なんかみんな家でやってること全然バラバラなんだろうみたいな思ったりはするんですよ、はい、なんかそういうの感じたりしますか？なんか、こうみんな一緒か、あ、みんな一緒なんだ。はい、なんか愛し合ってる人たち、うん、結構みんな同じ仕草をするって思って、同じ仕草、仕草っていうか、なんか、うん、みんな、そうですね、うん、やってることは結構同じなんだなって思うんです。へぇ、はいはい、うん、そっか、なんか私の、あ、エクニカオリさんって小説、あ、好きな持ってます。いいですよね、結構あの人もね、あの、はい、感動的な、うん、話書く人だけど、エクニさんの多分エッセイだったと思うんですけど、書いてあったのが結構ずっと心に残っているのが、なんか100人の男の人と寝ると、うん、あの全部均質化していくけど、1人の男の人と100回寝ると全部違うみたいなことがあって、あそう、それもすごいあの真実かなみたいな、うん、あのまあ、その時はあの学生時代に読んでたから自分も分かんないけど、なんか真実っぽいなって思って読んでた、真実みんな読んでたんですけど、なんか そういうこともちょっと今脳裏になって聞いてみたんですけど、うん、なんか同じ感じになるっていうのは、うん、なんかそれもまたなんかそれやっぱ動物なんだって思うんだけど、うん、真実です。そうですね、うん、他人のそういう場面ってなんか見ることないじゃないですか、うんうん、でもみんな自然とそれをなんか二人とか考えるとやるって結構すごいです、うん、どうやって学んでるのか、なんか、そうですね、そういうソーシャルやっぱ共通無意識みたいなのもあるんでしょうね、うんうん、なんか寺山修司が、はい、その魔性っていうのが、うん、かつては二人だけの荒野だったけど、なんか現代には情報がいっぱいあるから二、うん、人だけの荒野になってしまったみたいな、そうなんかこうこうって言ったりしてて、うん、まあ、なんかそういうことなのかな、沖さんが見えてる景色、荒野じゃなくなった荒野じゃなくなった見てるそうかもしれない、何かしら、うん、面白いな。なんかその恋愛であったりとか人間関係ってどうなんですか？どう結構うまくいくものですか？うまくいくか、うまくいかないことも多いですけど、あの、まあ、ここ最近のことを言うならば、あの、な自分がその情に熱いのか、うん、情になんか薄いのか、はい、あのちょっと分かんないなみたいなところがあって、あの、まあ、そこと良くも悪くも、はい、全員に対してフレンドリーでしかないから、うん、全然そのすごくお世話になっている人に対してもそんなに、ね、お世話になっている人に対しても、うん、同じ風にやっちゃう。だからなんでこの人に私こんなにやってあげたんだろうとか、逆になんでこの人にお世話になってるのに私こんだけしか返してないんだろうとかはあって、あのなんかまあ八方美人とは言わないけど、うん、そうですね、うん、あの、うん、なんか そういうのはちょっと良くないって良くないって最近落ち込んだことはありました。なんか、まあ、割と友達は多い方だと思うし、うん、基本的には嘘つかないようにって思って、うん、あの、だって明言しないことが多いですよ。言わないことが多い。そう、言ってないと嘘じゃない。言わないことが多いけど、嘘はついてない。
そうですね、そういう意味では、うん、こういうのを、まあ、博愛主義っていうのか、白状っていうのか、どっちなんだろうなって自分に対しては思います、うん、私をカップルに書いたんですけど、うん、2人の書くとき、作る、はい、あ女性マッパですか、ね、うん、どういうなんかあの女性2人でって、その、まあ、自分的にはなんかあの兄弟、姉妹みたいなイメージのことが多いんですけど、でもその、まあ、鏡に映る自分とか、うん、こう似たものを持ってるんだけど、うん、違う側面みたいなことは思ってるんですけど、なんかその男性に対してのなんか愛情って、はい、あの私も年取ってきたから今も必ずしもそうかって言ったら違うんですけど、やっぱり異性に対して関してちょっと崇める気持ちが入ってると思うんですよ。でも女性に対しての愛情ってそうではないって、うん、あの本当に分かり合ってるのは私たちしか世界にいないっていう感覚、なんかそっちの方がなんか実はちょっとなんか尊いんじゃないかみたいなとは思ったりして、うん、でも全然喧嘩するのは大人同士だと思うんですけど喧嘩にもならないんですよ、うん、男の人って、うんうん、違う、うん、そうそう違うしなってなっちゃうんだけど、うん、なんで同じもの持ってるのに分かんないのってなるのは同じ同士だと思う。だからそうやっぱり私にとって男の人ってあのどんどん通り過ぎていくみたいな感じですけど、うん、女の人ってそうじゃないなって、うんうん、あのそうだからそうじゃないなって思っちゃってるから通り過ぎていくときなんでってなるんですけど余計に、うん、そんな気がします。まあ、なんかだからまあ実際の生活っていうか、はい、自分の思う女性性と男性性ってことだと思うんですけど、うんうん、と思ったり出してます、うん、合ってます、答え合ってますなんか、まあ、でも今北谷さんが社長が言ったようなこととはなんか方向性としては真逆かもしれないんですけど、まあ、やっぱりあの私たち まだ生きてる作家なので、あのやっぱライブだと思うんですよ、美術館とか展示に対してギャラリーに展示して、だからこう、ね、なんかせっかく生きてるから、せっかく生きてるからちゃんとリアルであのどういうこと感じたとか、なんか悪かったことも含めてなんか聞きたいし、あのそう私たちもなんか物作ってるけど必ずしも自分の範疇で答えが整ってるものを出してるわけではないし、あのそうあの答えを見に来るっていうよりかはなんかそうコミュニケーションを取ってほしい、取りたいなって思ったりはします。ミクさんはどうしようか なんか今回村上さんとから自分がなんか作れるものの幅が広がったように感じているので、それをぜひ見に来ていただけたら嬉しいです。私を喜ばせるためだけどすごく一緒に嬉しかった。